よう貴様ら、サイヤ人の王子、ベジータだ。今日はやっと77連ガシャが集まったということで、結構長く感じたな。ということで今日も俺様も77連ガシャを引いていこうと思う。まあ今回の77連ガシャ、まあ去年も引いたんだが、まあ長すぎて途中大変というな。まあ他の奴らもわかってることだと思うが、そして今回はなんと、8周年、88連にはならなかったということにな。まあそんなことは置いといて、早速引いていこうと思うんだが、最近俺様のこう目玉って何なんだっていうのを聞かれることが多いから、もう今回は特別に俺様が欲しいキャラを言ってやろう。ということでまずこのピッコラ持っている、これは持っている、ジャコ。まあこれも、いや、待ってくれよ。これほとんど持っているぞ、俺様これ。あ、いや、そのキャベは持っていない。キャベは持って、ブロリー持って、いる、パラガスもいる、トランクスもいる、いるどころか2体目に1だ。いる。あれ？これほとんどいるぞ、俺。ちなみに、流石300個の方は引いちゃダメだと。え、もうないか。もうないかもしれんな、多分な。で、俺様が欲しいキャラなんだが、まずゴールデンフリーダだろ？で、この孫親子、まあ、家族ぐるみの中だからな。で、これも持ってないんだよな。これも持ってない。この俺様も持っていないというな。サイヤ人の王子としてあるまじき行為なんだが。で、あとは大体ある。いや、この邪念馬ないな。この邪念馬も欲しいな。このジレンも持っていないな。あとで言えばグループ B。グループ B は、この GT 欲しい。俺 GT 好きやから頼むぜ。で、グループ C。グループ C は、この力のブロリーとか欲しいな。天下一武道会で活躍するからな。それ以外は持っているな。持ってる。俺様が欲しいキャラも紹介したところで、早速77連ガシャ。77回の演出を見てやろう。さあ行くぞ。弾けて、頑張れ！ 77 回の演出はないな、別にな。演出はな。さあ、右下俺様。これはあるぞ。1か8かだ！あれ？おいおいおい。ポタラ合体ぐらいあってもいいんじゃないか？おい。いや、去年はあったような気がするんだがな。覚えちゃないな。なんて、たって77回だがな。さあ、トランクス。チャオズ、自爆しとけ。ナッパのな、後ろに行ってな、ドドリア。さあ、ヤムチャ、無茶しやがって。ラディッツ。ラディッツはザコイト、天使アン、バレーやっとけ。さあ、曲げた、鉄くず。お、ターベル、俺の弟。急に嫁さん連れてきたからな。俺さんもびっくりしちゃってね。あ、どうも、こちらこそ。あんな恥ずかしい真似をしちまったじゃねえか。恥ずかしくはないか。なあ、ちゃんと礼儀がなってるということで。常識人なんだよ、俺は。クリリン、カヤムチャ、無茶しやがって、何回も言う、自爆しとけ、お前は。からのトランクスと、次は、お、キュイ、汚ねえ花火だ。ヤムチャ、すげえ出るな、おい。ブルマの元から、おーと、このトランクス、これで、二突かな？父さん！呼んでくるからな、生意気にな、手助けいらないって言ってるな、手助けしやがって、こう、プッてこう、溝落ちんな。まあそういう最低な親父部分もさらけ出す。そう、自分をさらけ出すことが大切なんだ。わかるか？さあ、ピッコロ、ジャーコ、シャキ。さあ、ジース、クラッシャーボール。これ絵、実は好きなんだよな。意外にいい絵。俺様でも絵になりそうな。まあ俺さ、まあ青いけどな。ジースは赤だしな。スーパーサイジンバーダック。亀仙人。亀仙流というわけか。俺様もそろそろ習っておくか。ちょうどいいかもしれんからな。さあ、ダーブラ。ゴクはトランクス。おー、なんだこれは、即。あ、持ってる。特訓虹だ。古いな。極限したのも1年以上前じゃないか。さあ、ZT。わからん。JT かもしれん。全然違うな。孫悟飯幼年期。この俺様の顔面ボコボコにした。小さい頃の、孫悟飯と。さあ、トランクス青年期。それはアニメオリジナルだな。アニオリでな。その翌週で、おーっとなんだ？ミスターサタン、チカ。これはチカ。おー、これで二突ぐらいだな。セルマックス戦の時にな。一番最初の時のセルマックス戦、自爆しとけ。の時にこのサタンにはだいぶお世話になったな。なんならこいつがいなかったら勝てなかったかもしれんな。さあ、残虐。残虐と。ネイルしとけ。さあ、トーマ。トーマト。トーマト。幼年期。おー、なんだこれ俺か？俺だよな、これはな。どっからどう見ても分かりやすいシルエット。特におでこがうるさいよ。
トランクス年期父さんと。さてじゃあバレーやっとけ。何回言うんだ俺。77回ぐらい言うんじゃないか。さすがにそれはシャキ。シャキもやりたくないんだがな。微動。お、これは自爆しとけだな。自爆。ウィス。おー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 おお。これは ?LR? 違うか。いつも間違えるんだよな。3人いたら LR なんだよな。まったく、ザキやがって。ガシャの演出でも来てもいいと思うけどな、こいつらな。そろそろな。魔人ブピッコロ吸収。するな。からのピッコロ、おお。これは吸収カテゴリーからの俺様。髭剃った後と。ちょっと後ろ向きなんだな。あれがかっこいいと思ったんだな。まあかっこいいんだわな。サービとタンバリン。鳴らしとけ。スーパーサイジンバーダック。結構出るな、バーダックな。トランクス。お父さん思い。ご飯。ジャージハン。ジャージハン。ドクターゲロ。俺様がな、ぶっ潰してやりたかったんだわな。ビッグバード。おお、これは?これは?なんだ?発言ではないと思うんだ。おお!初ゲットだ、この LR! こういう裏返しも、この LR のトラック、それは初ゲットだぞ。こっからか。次はなんだ?お、来るぞ!プイプイかと思ってしまう。びっくりしたぞ。おお!チャピオンはあるんだよな!くっそー!いやー、でもまだある。まだあるぞ。これ次の。初ゲのトランクス来たからな。さあ次はなんだ?おお!交代!交代の?俺様か。持ってんだわな。でもこれ虹になったかもしれんな、ワンちゃん。いやー、そうか、そう来やがったか。いやー、そうやこ来ると思ったんだな。なかなかどうして。そんなにうまくは人生いかないもんだな。いや、でも、トランクス初ゲット嬉しい。これ、あれだよな。LR になる。おー、来たな。これ初ゲット嬉しいな。なあ、地味な。極限するからな。いやー、嬉しい。いや、まさか77、8億連ガシャでこんなものが来ると思わなかったからな。まあ、ぼちぼち、まあ、悪くはないな。初ゲットもあるぐらいだからな。いやー、でもどうしても孫親子欲しいな。いやー、孫親子狙いたいよな。行っとくか。ガシャな。この祭り、チケットガシャでな。10連じゃないか。7連で、これで孫親子は来るかどうかが、運命が決まるときが来たぞ。行くぞ!これで来い!弾けてんばばれ77連、ウィズ、チケットガチャ。もうダメだ。おしまいだ。天津飯一人はきついよな。魔人ブー編。でも足止めにはいいからな。気候法っていうものはな。もしかしたらあり得るかもしれない。足止め来るかもしれん。さあ、足止めラディッツ。このラディッツ、もう幸先が悪い。この時点で。おいおい、頼むぜ。俺、このチケットで今んとこいいの一個も出てないぞ、おい。頼むぜ。最後に。最後に来てくれるんだろ?さあ、トーマ、次で終わりか?もしかして。うわーくそもうダメだ。おしまいだ。さあ、ということで、俺様のガシャは、最後の最後に、ちょっと、後味が悪い終わりになってしまったが、お前らのガチャンを祈っておくぜ。それじゃあ、お前たち、またな。